أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين。今日はバダルの参加者のサハバについて言及されますが、まずは説明したいことがあります。2週間前の説教では、ハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルに言及されたとき、その中でムスナド・アハマド・ビン・ハンバルにおけるベストについての伝説があったのです。すなわち、聖預言者はこのように仰せられました。あなたたちはおそらくシリアへ移住し、それがあなたたちによって征服されるだろう。しかし、そこでは、ゴリや障害などの病気があなたたちに課され、それは人をはしごの足から捕まえるだろう。このことが正しく翻訳されず、間違いがあって、物事は明確にならなかったのです。ですから、ここに、この伝説を正しい翻訳で繰り返して説明します。イスマイル・ビン・オベドゥラは、ハズレット・モアーズ・ビン・ジャバルから次のように語っているのを聞いたと伝えます。つまり、聖預言者はこのように仰せられました。あなたたちがシリアへ移住し、それはあなたたちのために征服され、そこには農業や鋭い交渉のような病気が現れます。それは人のおへその下の部分に現れるだろう。ですから、ここで原文は翻訳の異なった方法があるため、以前はそれは人をはしごの足から捕まえるだろうとのように翻訳されたが、それは間違っています。元の翻訳は、それは人のおへその下の部分に現れるだろうということです。つまり、農業がおへその下の部分に足の上、体の真ん中に現れるように、そして仰せられました。これによって、アッラーが彼らに準拠を与え、彼らの諸行を清めるだろうと。それからハズラト・ムアーズ・ビン・ジャバルはこう祈ったのです。神よ、ムアーズ・ビン・ジャバルが聖預言者からこれを聞いたことを汝が知っておられるならば、彼と彼の家族にそれを十分に分け与えたまえと。したがって、私たちはみんなその疫病の犠牲になり、彼らのうち生き残った者は一人もいなかった。ハズラト・ムアーズの監視に疫病線が現れたとき、彼は私がこの代わりに赤いラクダさえをもらうことも好まず、私はこれで幸せだと言っていたのです。ですから、これは翻訳が修正されたことがあって、アルファザルなどで印刷される本文には、すでに訂正されましたが、私はあなたたちにもそれを提示した方が良いと思ったのです。さて、それからハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルについて言及されていたのです。その言及は再び続きます。ハズラット・ジャビル・ビン・アブドゥッラーは語ります。オホドの戦いの日に、私の父がムスラをなされた状態で、聖預言者のもとに持ち来られました。つまり、体の部分、特に耳と鼻が切断されていました。彼は語ります。彼の遺体が聖預言者の前に置かれたとき、私は彼の顔から布を取り除こうとすると、人々は私を禁じたのです。それから人々はある女性の号泣の音を聞いて、誰かが彼女はハズレット・アブドゥッラー・ビン・アムルの娘だと言いました。彼女の名前はハズレット・ファティマ・ビンテ・アムルでした。彼女はハズレット・アブドゥッラー・ビン・アムルの姉妹であったという見解もあります。そこで聖預言者は仰せられました。天使たちは常に彼を自分の翼で覆っているので、泣かないでくださいと。もう一つの伝説によれば、ハズレット・ジャビル・ビン・アブドゥッラーはこう語ります。つまり、オホドの日に私の父が持ち来られたとき、おばは彼を泣き始めると、私も泣き出したのです。人々は私を禁じ始めたが、聖預言者は私を禁じませんでした。
それから聖預言者は仰せられました。あなたたちは彼を泣いても泣かなくても神に誓っています。あなたたちが彼を埋めるまで、天使たちは自分の翼で彼を追い続けていたのです。と、オハドの戦いの殉教者たちについて様々な意見があって、意見相違がたくさんあります。サヒ・ブハリの伝説で、ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラは語ります。聖預言者はオハドの戦いの日の殉教者たちを一枚の布に二人ずつを置き、それから彼らのうち誰がよりよく聖コランを知っていたかと尋ねておられました。彼らのうち誰か一人に指さされると、聖なる預言者はその人を最初にお墓に置き、そして復活の日に私が彼らの証人であろうと仰せられ、そして彼らが血だらけのまま彼らを埋葬するよう命じておられました。彼らは水浴びもされず、彼らのジャナーザ礼拝も行われなかったと。これもサヒ・ブハリでの伝説ですが、サヒ・ブハリでのもう一つの伝説によれば、ハズラト・アケバ・ビン・アミルは聖預言者がある日来臨なされ、そして聖なる彼はオホドの戦いの殉教者たちのジャナーザ礼拝を行ったと語っています。ブハリのもう一つの伝説によれば、聖なる彼はオホドの戦いの8年後、オホドの殉教者たちのジャナーザ礼拝を行ったと述べてあります。スナン・イブネ・マジャによれば、ハズラト・イブネ・アッバースは語ります。オホドの戦いの殉教者たちが聖預言者のもとに運ばれ、彼は10人ごとの交代で殉教者たちのジャナーザ礼拝を行い、他の殉教者たちは持ち去られたが、ハズラト・ハムザの遺体が聖なる彼のもとに残されていたと述べてあります。スナン・アブ・ダウッドで叙述されたように、ハズラト・アナス・ビン・マリクは語ります。オホドの戦いの殉教者たちは水浴びをされず、彼らの血だらけで、つまり負傷のまま埋葬され、彼らの誰もジャナーザ礼拝も行われなかったと。スナン・アブ・ダウッドの別の伝説で、ハズラト・アナスは聖預言者がハズラト・ハムザ以外に誰のジャナーザ礼拝も行わなかったと語っています。スナン・ティルマジーでの伝説によれば、聖預言者はオハドの戦いの殉教者たちのジャナーザ礼拝を行わなかったと述べてあります。シーラト・イブネ・ヘシャム、並びにシーラト・ハルビアで叙述されたように、聖預言者はオハドの戦いの殉教者たちのジャナーザ礼拝を次のような形で行いました。つまり、最初にハズラト・ハムザのジャナーザ礼拝を行い、彼はジャナーザ礼拝の中で7回タクビールを唱えました。シーラト・ハルビアによれば、4つのタクビールを言ったということです。その後、他の殉教者たちは1人ずつ運ばれ、ハズラト・ハムザの遺体と一緒に置かれ、聖預言者はそれら2人のジャナーザ礼拝を行っていました。このようにして、すべての殉教者たちのジャナーザ礼拝が1回行われたが、ハズラト・ハムザのジャナーザ礼拝は72回、そしてある見解によれば92回行われたのです。シーラトの別の著書、ダライル・ナブワの中でこのように述べてあります。9人の殉教者が一緒にハズラト・ハムザの遺体のもとに運ばれ、彼らのジャナーザ礼拝が行われ、そして彼らが持ち去られ、次の9人の殉教者たちが持ち来られました。そしてこのようにしてすべての殉教者たちのジャナーザ礼拝が行われました。そして聖なる彼は毎回ジャナーザ礼拝の中で7回タクビールを言いました。シーラト・ハルビアとダライル・ナブワはオハドの戦いの殉教者たちのジャナーザ礼拝の伝説について論じており、これらの両方の本において、聖預言者がオハドの戦いの殉教者たちを彼らの地のままに埋葬されるように命じ、彼らは水浴びもされず、ジャナーザ礼拝も行われなかったというハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラからの伝説がより強いものだとみなしたのです。ハズラト・イマム・シャフィーは次のように述べます。つまり、一連の伝説から聖預言者がオハドの戦いの殉教者たちのジャナーザ礼拝を捧げなかったことは明らかになっています。そして聖なる彼はこれらの殉教者のジャナーザ礼拝を行い、ハズラト・ハムザのため70回のタクビールを言ったという叙述の伝説は真実ではありません。
そして聖預言者が8年後、これらの殉教者のジャナザ礼拝を行ったというハズラト・アケバビン・アミルからの伝説に関しては、それは8年後の出来事であると、この伝説で述べられているということです。私が言ったように、多くの議論があったのです。もう少し説明します。イマン・ブハリは自分の著書の中で、バブス・サラート・アラ・シャヒード、つまり、殉教者のジャナザ礼拝という課題を作り、その下に2つの伝承だけを記録したのです。第1の伝承は、ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラーから伝説され、オホドの戦いの殉教者が水浴びもされず、彼らのジャナザ礼拝も行われなかったということが明らかに叙述されたものなのです。他方、2番目の伝承は、ハズラト・アケバビン・アミルから伝説され、その中で彼は述べます。アンナ・ナビヤ・サラッラホ・アレイヒ・ワサラマ・ハラジャ・ヨマン、ファサッラ・アラ・アフレ・オホディン、サラタフ・アラル・マイット。すなわち、ある日、聖預言者は出てこられ、そして、ジャナザ礼拝のやり方に従って、オハドの殉教者のために礼拝を捧げました。同じハディスがブハリの別の箇所で、オハドの戦いの課題においても述べてあります。そこに、同じサハビが伝説し、このように語ります。サッラーラスールラーヘサッラッラホアレヒワサラマ、アラカトレオホディン、バダサマニアセニン、カルモワデエリルアヒヤエワルアムワット。すなわち、聖預言者は8年後に、聖者または死者に別れを告げるように、オハドの殉教者たちのための礼拝を捧げました。同様に、アラマ・イブネ・ハジャル・アスカラニは言います。これによってイマム・シャフィの意味するところは、誰かの死に長期間が経ってから彼の墓に行ってジャナザ礼拝を行われるはずはないということです。イマム・シャフィによれば、聖預言者が自分の死の時が近いことを知ったときに、彼はこれらの殉教者たちの墓に行って祈り、彼らのために赦免を求めたということだと語っています。オハドの殉教者たちの教科扉や埋葬について、ハズラト・ミルザ・バシール・アマツシーは、シーラト・ハタムン・ナビインで次のように述べます。死者の世話の後、教科扉を着せる仕事が始まり、聖預言者は仰せられました。殉教者たちの体の服のままにして、殉教者たちは水を浴びされる必要はないのです。ただし、シュラウド用の余分な布がある場合、着ている服にそれを包むべきだと、ジャナザ礼拝も当時行われなかったのです。したがって、殉教者たちは水浴びをされずに、そしてジャナザ礼拝も捧げられなく、埋葬されたのです。そして、通常1枚の布に2人ずつのサハバが一緒に覆われて、同じ墓に一緒に埋葬されたのです。そして、聖預言者の指示のもと、聖コランをよりよく知っていたサハビが優先されてお墓に置かれたのです。そしてまた述べます。当時はジャナザ礼拝が捧げられなかったのですが、後ほど聖預言者は死に近づいた時代に、特にオハドの殉教者たちのジャナザ礼拝を捧げたのですと。彼はこれを様々な歴史書から引き出した推測で、礼拝が行われなかったか祈願された可能性もありますが、いずれにしても彼らのために大きな愛祷を持って礼拝を行い、そして大きな愛祷を持って彼らのために祈願をなされたのです。前に言及されたように、祈願をした可能性もあります。それぞれのお墓に行って祈り、大きな愛祷を持って祈願をなされたかもしれません。ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラーは語ります。オハドの戦いから半年後、私は父親のために墓を作り、その中に彼を埋葬したとき、地面についた何本かのヒゲの毛を除いて、私は彼の体に変化を見ませんでした。別の箇所の伝説によれば、ハズラト・ジャビル・ビン・アブドゥッラーは語ります。オハドの戦いの日に、一つの墓に2人ずつが埋葬され、私の父親と一緒にもあるサハビが埋葬されたのです。半年経ってから、私は彼を別の墓に単独で埋葬したいと心から望みました。したがって、彼の肉の一部を除いて、地球は彼の体の何も変えなかったことを私は見ましたと。オハドの戦いから46年後、ハズラト
アミール・マアビヤは自分のヘラファットの時代に運河を作り、その水がオハドの殉教者たちのお墓の中に入ってしまい、ハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルとハズラット・アマル・ビン・ジョムの墓にも水が入りました。彼らの墓が掘られたとき、2枚のシーツが彼らの上に置かれていました。そして、伝説者はこのように言います。彼の顔には傷があって、彼の手はその傷の上にあった。そして、とにかく、この伝説の次の部分は不明確で、私はこれを説明していますが、必ずしもこれに満足するべきではありません。いくつかの歴史的な本に書かれていて、読者によって読まれているから、ここに説明する目的はそれだけです。それはいくらかの誇張がなされているかもしれません。とにかく彼は語ります。傷から手を持ち上げると、傷から血が流れた。それはありえないようです。したがって、彼の手が傷に戻されると、出血は止まりました。ですから、このような不明確な伝説も中に入ってくるのです。ジャビル・ビン・アブドゥラーは語ります。私は墓の中で父を見たとき、彼はまるで眠っていたかのようでした。しかし、半年後それを取り出したときに、一部の肉に影響があったと言っているのに、46年も経ってから影響がなくて、骨だけが残る状態に変わらないことはありえないのです。体に変化がなかったということは自然の法則によって起こり得ないのです。ハズレット・ジャビル・ビン・アブドゥッラーは語ります。聖預言者が私に会ったとき、彼は仰せられました。ジャビルよ、私はあなたが悲しいのを見ていますが、それはどういうことですかと私は申し上げました。聖なる預言者よ、私の父はオホドの時に殉教され、彼は借金と子供たちを置き去りにしたのですと、彼は仰せられました。アッラーがあなたの父と会ったことについて、私はあなたに朗報を与えないでしょうかと、私はぜひ聖なる預言者よと申し上げました。彼は仰せられました。神は王位の後ろから出ない限り、誰とも話をしなかったのです。つまりアッラーは誰とも話をしたとき、王位の後ろから話したのです。しかし、アッラーはあなたの父を蘇らせ、それから彼と顔を合わせて話し、このように仰せられたのです。我がしもべよ、我に頼め。そうすれば、我はあなたに与えるだろう。と、彼は申し上げました。我が主よ、私が汝の道にかけて、再び殉教されるために、私を再び命を与えたまえと、別の伝説によれば、この時に、ハズラット・アブドゥッラーは次のように申し上げましたと述べています。つまり、我が主よ、私は汝に仕える義務を完璧に果たさなかったのです。汝の人と一緒になって再び戦い、汝の道にかけて再び殉教されるために、汝が私を再び世界に送り戻してくれることを私は汝に願いますと、そこで神は仰せられました。一度死んだ者が再び世界に戻されないということを我は決定したのだと、そこでハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルはアッラーにこう頼みました。我が主よ、私の生存者たちにこのことをお伝えたまえと、その時、アッラーは次の説を下したのです。つまり、وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ。すなわち、アッラーの道にかけて殺害されたる人々を死者と考えるなかれ、彼らは生きていて、その主の身元で需要物を賜れたるなり、この説において、私は前にもハズラット・ジャビル・ビン・アブドゥッラーの言及において説明したことがあります。神のハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルとの対話の事件の詳細をハズラット・カリファトル・マシー・ラベは彼のヒラファット時代以前のあるスピーチによって次のように述べています。つまり、このイベントはあらゆる美しさに満ちており、見る方向によって新しい美しさを見せるのです。とりわけ、聖預言者がどのように己が主と常に関連があったかということがわかります。人間に思いやりを示し、神にも心をつなげておいたのです。一方は自分のサハバに寄りかかり、他方は自分の思考なるともに常につながり、結合していたのです。平和の状況において、スンマダナーファタダッラのような高いホリゾンに達したこのお方は、戦争中でも一瞬たりとも彼から逸脱しませんでした。片方の目は戦場を観察し、そして他方のは
最愛のものの美しさを楽しんでいたのです。片方の耳は自分のサハバに向かって慈悲深く傾いており、他方のは天使たちによってオノガシュの楽しい言葉を傾聴するように忙しくなっており、手は仕事へ、心は神へのようでした。彼はサハバたちを親切に扱い、神は彼を親切に扱っていたのです。アブドゥッラー・ビン・アムルの心の状態を知らせて、神は実際彼に次のようなメッセージを伝えたのです。何よりも我を愛する者よ、ご覧ください。我らも自分の献身なしもべたちの心をあなたへ、そのような愛で満たしたのです。この束の間の世界から逝去しても、あなたの考えは彼らを悩ませ、あなたを戦場で単独に残していくことに対して、彼らはどれほど動揺しているのですか。あなたに対して彼らは天国さえも望まず、鋭い剣によって何度も何度も殺されても、あなたと一緒にいて、あなたに伴い、またあなたと一緒にいることこそが彼らの楽園です。ハズラット・ジャビル・ビン・アブドゥッラーは語ります。ハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルが亡くなった時、彼は借金を抱えており、私は聖預言者に助けを求め、彼の借金を減らすように、彼の債権者たちに説得するように頼みました。したがって聖預言者は彼らにこの願いを表明しましたが、彼らは減らさなかったのです。そこで聖預言者は私に向かって仰せられました。あなたが言って、そしてあなたのナツメヤシの実をそれぞれの種類ごとに分けてください。味は種類のナツメヤシの実を別にしておき、イズクビン・ザード種類のナツメヤシの実を別にしておき、それから私にメッセージを送ってくださいと。したがって私はそのようにしてから聖預言者に連絡しました。彼は来臨なされ、ナツメヤシの実の山の上に、またはそれらの間にお座りになりました。それから彼は仰せられました。測ってからこれらの人々に渡してくださいと。したがって私は測ってそれらの人々に渡し、したがって私は彼らの権利を完全に与えてしまいました。しかし、それでも私のナツメヤシの実は残りました。それらに何の現象もなかったようでした。ハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルは自分の生存者に息子のハズラット・ジャビル・ビン・アブドゥッラーと6人の娘を残して行き去ったのです。サヒ・ブハリでの一つの伝説によれば、ハズラット・アブドゥッラー・ビン・アムルは生存者に7人か9人の娘を残したのです。さて、次の言及されるサハビの名前は、ハズラット・アブドジャナです。アブドジャナ、ハズラット・セマーク・ビン・ハラシャ。ハズラット・アブドジャナは、アンサーのハズラット族のバヌ・サエダ支部に属していました。ハズラット・アブドジャナの父親の名前はハラシャでした。ある人によれば、アオスで、そして彼の祖父の名前はハラシャでした。ハズラット・アブドジャナの母親の名前は、ハゼマ・ビンテ・ハルマラでした。彼は自分の名前よりも自分の国やアブドジャナでよく知られていました。ハズラット・アブドジャナはハリドと呼ばれる一人の息子がいて、彼の母親の名前はアミナ・ビンテ・アムルでした。ハズラット・ウトバー・ビン・ガズワンがメッカからメディナに移住してきたとき、聖預言者は彼とハズラット・アブドジャナとの間の兄弟の絆を結びました。ハズラット・アブドジャナはバダルとオフドの戦い並びに他のすべての戦いに聖預言者に伴いました。ハズラット・アブドジャナはアンサーの偉大なサハバの一人であり、彼は聖預言者の遠征において著名でした。戦争があるとき、彼は立派な勇気を示し、彼は素晴らしい騎手でした。彼は赤いハンカチを持ち、戦争中だけそれを頭に縛っていたのです。彼が赤いハンカチを頭にかぶるとき、人々は彼が戦争の準備ができていることを知っていたのです。ハズラット・アブドジャナは勇ましくて勇敢な人々に含まれていました。モハンマド・ビン・イブラヒムは父親によって伝えます。ハズラット・アブドジャナは戦争中に自分の赤いターバンで知られていて、それはバダルの戦いにも彼の頭の上にありました。そしてモハンマド・ビン・アマルによれば、ハズラット・アブドジャナはオホドの戦いにも同じように参加し、聖預言者と共に不動のままでした。そして彼は死ぬことにかけて聖なる預言者の忠誠を誓いました。オホドの戦いの日に、ハズラット・アブドジャナとハズラット・ムサアブ・ビン・ウメールは聖預言者を完全に保護しました。ハズラット・アブドジャナは重傷を負い、そしてハズラット・ムサッビン・ウメールは当日殉教しました。ハズラット・アナスは伝えます。オホドの日に聖預言者はある剣を手に取り、そして仰せられました。マンヤコゾミンにハザ。誰がこれを私から受け取るでしょうか。すべての人は自分の手を挙げ、それぞれが私と言った。彼はまた仰せられました。ファマイヤホゾフベハッケヒ、つまりこれへの権利を果たす責任とともに、これを受け取るのは誰ですかと、ハズラット・アナスは語ります。そこで人々は止まった。したがって、ハズラット・セマーク・ビン・ハレシャ・アブデジャーナが、私はその権利を果たす責任と一緒にそれを受け取ると言いました。ハズラット・アナスは語ります。彼が剣を受け取り、多神教徒たちの頭を引き裂いたのです。と、それはムスリムでのハディスです。別の伝説によれば、ハズラット・アブドジャーナは、これへの権利とは、
何ですかと尋ねたと述べています。そして聖預言者は答えました。これによっていかなるムスリムをも殺さず、これを持ったとき、いかなる不信者に対しても逃げないこと、つまり不動で戦うということだと。そこでハズラト・アブ・ドジャナは、私がその権をその権利に加えて受け取ると言いました。聖預言者がアブ・ドジャナにその権を与えると彼は、それによって多神教徒たちの頭を引き裂いたのです。そして彼はその時、次の詩を暗唱しました。アナッラジ・アハダニ・カリリ、ワナハノビサフェ・ラダイヤン・ナフィリ、アッラー・アクマッダハラフィル・カユリ、アズレボ・ベサフィル・ラヘバル・ラスーリ。すなわち、私たちがサフハのヤシの木の近くにいた時、オノが友人に約束をしたものです。そしてその約束は、私が軍の後列に立たないこと、かつ、アッラーと使徒の剣で敵と戦うことです。ハズラト・アブ・ドジャナは、軍隊の列の間を誇らしげに歩き始めたとき、聖預言者は仰せられました。インナハゼヒミシエトン、ヤブガゾハッラーホ・アッザワジャル、イッラーフィハザルマカム。つまり、これは至高なるアッラーが嫌う歩き方です。ただし、この場所、つまり戦争の時を除いて、ハズラト・ズベール・ビン・アバンは語ります。聖預言者はオホドの日にある剣を差し出し、そして仰せられました。マインヤフゾハザセフビハケヒ。すなわち、誰がこの剣をこれの権利に加えて受け取るだろうか。ハズラト・ズベールは言います。私は立ち上がり、そして聖なる預言者よ、私です。と申し上げました。聖預言者は私を避けて、また仰せられました。誰がこの剣をこれの権利に加えて受け取るだろうかと、私はまた申し上げました。聖なる預言者よ、私です。と、彼はまた私を避けました。聖預言者はもう一度仰せられました。誰がこの剣をこれの権利に加えて受け取るだろうかと、ハズラト・アブ・ドジャナ、セマーク・ビン・ハラシャが立ち上がって言いました。聖なる預言者よ、私がその剣をその権利に加えて受け取るが、その権利は何ですかと、聖預言者は答えました。これによっていかなるムスリムをも殺さず、そしてこれを持ったとき、いかなる不信者に対しても逃げないことと、つまり不動で戦うことだと、ハズラト・ズベールは語ります。それから聖預言者がアブ・ドジャナにその剣を与えました。そしてアブ・ドジャナは戦うつもりであったとき、頭に赤いハンカチを巻いた状態でした。ハズラト・ズベールは言います。私は今日彼がどのようにしてこの剣の権利を果たすかを見ると思った。ハズラト・ズベールは言います。アブ・ドジャナの前に来た人は誰でも、彼はその人を殺したり、切り落としたりしながら前進し、したがって彼は軍隊を通過して山のふもとでタンボリンを演奏していた女性たちの頭に達したのです。彼女らの一人はこのように言っていました。この詩を唱えていて、その翻訳は次の通りです。つまり、私たちは朝の星タリクの娘で、私たちは雲の上に歩き、あなたたちが前に進むなら、私たちは抱きしめ、座るための枕を用意します。そしてもしあなたたちが背を向けたならば、私たちはあなたから分離します。そしてその分離は、あなたたちと私たちの間に愛の絆を完全になくなるようなものとなります。ハズラト・ズベールは言います。私はアブ・ドジャナがある女性に対して剣を振るうために自分の手を挙げ、それからやめるのを見ました。戦いが終わった時、私は彼に尋ねました。私はあなたのすべての戦いを見ており、あなたはある女性に対して手を挙げて、それから下げましたが、その理由は何でしたかと、彼は答えました。アッラーに誓っています。私は聖なる預言者の剣で女性が殺されることに対して、聖預言者の剣を遵守したのです。つまり、私は聖預言者の剣を使用して女性を殺すことはありえないと思ったから私はやめたのだと。別の伝説によれば、この女性は他の女性たちと一緒に歌っていたアブ・スフィアンの妻のヒンドであって、ハズラト・アブ・ドジャナが彼女に対して剣を上げたとき、彼女は助けを求めて大声で、ああ、サハリよと叫んだが、誰も助けに来なかったのです。ハズラト・アブ・ドジャナは自分の剣を下げて戻ったのです。ハズラト・ズベールは尋ねたとき、彼はこう答えました。私はアッラーの使徒の剣で助け手がいない女性を殺すことを嫌がったのだと。ハズラト・アブ・ドジャナのこの事件に言及しながら、ハズラト・ミルザ・バシール・アハマド氏はシーラト・ハタムン・ナビーンの中で次のように述べます。不信者たちのクライシが戦いで敗北を受けていたとき、不信者がこの場面を見て激怒し、一般的な攻撃を開始しました。イスラム教徒もまた、タクビールのスローガンを叫び上げながら行進し、二つの軍隊が衝突しました。おそらくこの時に、聖預言者は自分の剣を手に取り、それの権利を果たせる者は誰でしょうかと仰せられました。多くのサハバが誇りを望んで自分の手を伸ばしました。それらのうち、ハズラト・ウマルとハズラト・ズベール、むしろある伝説によれば、ハズラト・アブバカルとハズラト・アリも
含まれていたが、聖預言者は自分の手を止めておき、これの権利を果たす者は誰かいるのかと言い続けたのです。結局、アブド・ジャナ・アンサリは自分の手を前に伸ばして申し上げました。聖なる預言者よ、私にお渡しください。彼はその剣を彼に渡しました。そして、アブド・ジャナはそれを手に取り、タバクタルの歩き方で、つまり非常に誇りを持って歩きながら、不信者たちの方へ行進しました。聖預言者はサハバに向かって仰せられました。神はこのような歩き方を好まないのですが、このような時に嫌いではないのだと。聖預言者の剣を受け取るには、最も意欲的で近しい親族関係のために、自分がよりよく権利があると思っていたズベールは、なぜ聖預言者が私に剣を与えなく、アブド・ジャナに与えたのかを心の中で疑問に思いました。彼は自分がアブド・ジャナと一緒に戦場にいて、彼はこの剣で何をするかを見るということを心の中で誓ったのです。したがって彼は語ります。アブド・ジャナは頭に赤い布を巻き、この剣を手に取り、神の称賛を歌いながら、多神教徒の列に入り込んだのです。彼はどこへ行っても死が散らばるのを私が目撃し、彼の前に出てきた誰でも無事に生き残ったことを私は見なかったのです。したがって彼はクライシュ軍を通り抜けて、クライシュの女性たちが立っていた軍の反対側にまで進んだのです。大声で斧が男性らを励ましていたアブスフィアンの妻のヒンドが彼の前にやってきて、アブド・ジャナは自分の剣を上に上げた。そこでヒンドは大声で叫び、助けをまとめて自分の男性たちを呼びかけました。誰も彼女を助けるために来なかった。ズベールは言います。しかし、アブド・ジャナは自ら自分の剣を下げて、それからどいてきました。ズベールはまた語ります。この時私はアブド・ジャナに尋ねました。あなたは最初に剣を上げたが、それからそれを下げたのはどういうわけですかと彼は答えました。聖預言者の剣を誰も保護者の男性がいない女性に対して振るうことを私の心が許さなかったのだとズベールは言います。実際に聖預言者の剣に対してアブド・ジャナが果たした権利を多分私が果たし得なかったかもしれないということを私はその時分かったのです。そして私の心の疑問が消え去ったのですと。ハズラト・カリファトル・マシーサニはこの事件を次のように述べます。ウホドの戦いに聖預言者がある剣を差し出して仰せられました。この刀の権利を果たせる約束をする者に私はこれを渡すと。人々はその剣を受け取るように立ち上がったが、彼はアブド・ジャナにその剣を渡しました。戦いのある時点でメッカ人の何人かの兵士がアブド・ジャナを攻撃しました。彼は彼らと戦っていたとき、彼は一人の兵士が最大限の熱意を持って戦いに参加しているのを見ました。彼は剣を手に取り、その人に寄りかかったが、その人を離れて戻ってきました。つまりアブド・ジャナが剣を手に取ってその人の方に寄りかかったが、やめて戻ってきたのです。彼の仲間の誰かが、あなたはなぜその人を放ったかと尋ねると、彼は答えました。私がその人に近づくと、その人の口からある言葉が出たので、それによって私はその人は男性ではなく女性だということが分かったのです。彼の仲間が言いました。いずれにしても、彼女は兵士のように軍隊と一緒に戦っていたから、あなたはどうして彼女を放ったのかとアブド・ジャナは言いました。聖預言者によって与えられた剣を弱い女性に対して振るうことを私の心を与えることができなかったのですと、ハズラト・ムスレヘ・マウドはまた述べます。とにかく、聖なる彼が常に女性への尊敬と敬意を教えていたのです。そのため、不信者たちの女性たちが最も勇敢にイスラム教徒たちに危害を加えようとしていたが、それにもかかわらず、イスラム教徒たちはそれらのことを耐え忍んでいたのです。有名なオリエンタリストのウィリアム・ヨア教はアブド・ジャナについてこう述べます。戦争の初めにムハンマド・サララホ・アレイワサラムは自分の剣を手に取り、そして言いました。誰がこの剣を
これへの権利と一緒に受け取るのでしょうかと、オマル・ズベール並びに多くのサハバがそれを取るように願ったが、聖預言者は禁じた。最後にアブ・ドジャナが頼んだとき、聖預言者は彼に与えたのです。彼はそれによって不信者たちの頭部を切断し始めました。彼はまた述べます。イスラム教徒の危険な攻撃に直面して、メッカ軍の足は崩れ始めました。クレーシュの戦隊はイスラム軍の左側を後ろから何度も攻撃しようとしましたが、ムハンマド・サララホ・アレイ・ワサラムが特にそこで配置した50人の射手の矢に撃たれてから、彼らは毎度交代しなければならなかった。オホドの戦いでもイスラム教徒はバダルの時に示したと同じ勇気と男らしさ、そして死と危険に対する同じ無関心を示したのです。メッカ軍の列は分割されるばかりであった。自分の鉄棒に赤いハンカチを巻いたアブ・ドジャナが彼らを攻撃したとき、ムハンマド・サララホ・アレイ・ワサラムが彼に与えた剣で、彼はまるで四方八方に死を散布していたかのようでした。ハムザは自分の頭にダチョウの羽の傘を振りながら、どこにも目立っていたのです。アリーは自分の長くて白い着物とともに、そしてズベールは自分の鮮やかな黄色の明るくて派手なターバンとともに、勇敢なエリートのようにどこに行っても敵のために死と不満のメッセージを持っていったのです。これらは後のイスラム征服の英雄学練されたシーンでありますと、私が読書したこの言及はシーラト・ハタムン・ナビギンで述べてあります。ハズラト・イブン・アッバースは語ります。聖預言者がオフドから帰ってきたとき、自分の娘のファテマに斧が剣を渡し、そしてその剣を洗うように仰せられました。ハズラト・アリもまた自分の剣を彼女に渡してこう言いました。その剣を洗ってください。アッラーに誓っています。これは私のために非常に役立ったのだと。そこで聖預言者は仰せられました。あなたも実際に戦ったのであれば、サレー・ビン・ハニーフとアブ・ドジャナも実際に戦ったのですと。別の伝説では、サハル・ビン・ハニーフの代わりにハリス・ビン・サマーの名前が述べてあります。ザイド・ビン・アスラムは語ります。人々はハズラト・アブ・ドジャナのもとに来ました。その時彼は病気だったが、彼の顔はとても明るかったのです。誰かが、あなたの顔はどうして輝かしくなっているのかと尋ねました。ハズラト・アブ・ドジャナは答えました。私の行為の2つは、私にとって非常に重くて現実です。第一には、私は私と何の関係もないことを決して言わないのです。そして第二に、私の心はイスラム教徒たちにとって常に綺麗です。ハズラト・アブ・ドジャナはヤママの戦いで殉教しました。聖預言者の死後、詐欺師の預言者の身分を主張したムサイルマ・カザーブはメディナに行進することを意図していたとき、ハズラト・アブ・バカルは彼を征服するためにヒジラ歴12年に軍隊を送ったのです。ハズラト・アブ・ドジャナもこの軍隊に入っていました。ハズラト・アブ・ドジャナはヤママの戦争で激しく戦い、殉教の地位を獲得しました。バヌ・ハニファはアラビアの古い部族であり、その大部分はムサイルマ・カザーブの指導の下でマディナに反乱し、彼らはヤママで庭園があって、その中に包囲されて彼らは戦っていて、イスラム教徒たちはその中に入る機会が得られなかった。ハズラト・アブ・ドジャナはイスラム教徒に向かって、私を庭園の中に投げなさいと言いました。彼らはその通りにしました。しかし、反対側に倒れて、彼は足を骨折しましたが、それでも彼は庭園の入り口で戦い、多神教徒たちをそこからどかせた。したがって、イスラム教徒たちが中に入りました。ハズラト・アブ・ドジャナはアブドゥラ・ビン・ザイドとワフシー・ビン・ハラブと共にムサイルマ・カザーブを殺すことに関与しました。そして、ヤママの日に彼は殉教しました。ある伝説によれば、ハズラト・アブ・ドジャナはサフィンの戦いで、ハズラト・アリの側から戦っている間に殉教したと述べています。しかし、これは弱い伝説であり、最初の伝説はより正確であり、しばしば言及されています。それは前にも説明したことがあります。しかし、ハズラト・アブ・ドジャナに関するこの一部をここにも説明します。アブ・ドジャナはアンサーに属していて、
聖預言者のメディナへの移住の前にイスラム教を受け入れたのです。彼はメディナ出身でした。彼はまた聖預言者と一緒にバダルの戦いに参加し、極端な勇気の本質を示した名誉を受けたのです。同様に彼はオホドの戦いにも参加する機会を得て、戦争の流れが変わった後、つまり最初はイスラム教徒が勝利していたが、それから流れが変わり、ある場所を離れたから、不信者たちは再び攻撃し、戦争の流れはイスラム教徒の反対になった。その時、聖預言者の近くに残っていたサハバの中に、ハズラト・アブ・ドジャナもいました。そして彼は聖預言者を守るために重傷を負いました。しかし、彼は怪我をしたにもかかわらず、交代しなかったのです。ある時、病気の間、彼は仲間に言いました。多分、アッラーは私の2つの行為を受け入れるかもしれない。一つは、私は虚しい話をせず、陰口をしない。つまり、人々の不在中、彼らについて非難しないことです。二つ目は、いかなるイスラム教徒に対して、私の心には恨みや嫉妬がないということです。ここで彼の言及は終わります。今、私は何人かの亡くなった方々について話し、そしてそれらのジャナザ礼拝も行います。これらの中の一人は殉教者で、この間殉教されたペシャーバル地区のサイエッド・ジャラールさんの息子のマハブーブ・カーンさんです。2020年11月8日、朝8時、シェイク・モハムディという村で、アハマディアの反抗者たちが発砲してマハブーブ・カーンさんを殉教しました。インナリラヘはインナイラヘラジウン。詳細によると、11月6日にマハブーブ・カーンさんはコシュハールタウン・ペシャワルから隣接する村のシェイク・モハムディに家族と一緒に住んでいる孫娘に会うために行きました。11月8日、彼は帰るために家を出てバス停の近くに到着した時、身元不明の人が彼を追いかけて彼に発砲し、一発の弾丸が後頭部に当たり、全部から外れました。そのため彼はその場で亡くなりました。インナリラヘはインナイラヘラジウン。事件後、殺人者は逃げました。一人でやって彼は逃げました。殉教者個人は約80歳でした。殉教者個人は2002年に公衆衛生工学部を役員監督として引退しました。その後、年金受給者として生活していました。殉教者個人の父親は1930年代にベアットの制約をしました。殉教者個人は生まれつきアハマディでした。個人には多くの特質があって、タハジャドを遵守し、善良、寛大さとおもてなしのほか、事前において際立っていました。彼はアッラーへ招くことに取り憑かれており、真理の伝道において、彼は常に最前線にいました。注意するように言われたとき、彼はいつでも同じ答えがあって、とにかく今が神の身元へ行き去るときで、もし殉教を得たならば、私は光栄だろうと言っていました。いずれにせよ、殉教への彼のこの願望も叶えられたのです。殉教者マブーブさんの妻、メラージ・ベガムさんの父親のモハンマド・サイドさんと叔父のバシール・アマドさんが1966年に殉教された名誉も受けています。そして今、彼女の夫がこの名誉を受けたのです。このようにして彼女は一人の殉教者の娘、一人の殉教者の姪、そして一人の殉教者の妻になります。生存者たちには彼の妻メラージ・ベガムのほか、息子二人マンスール・アマドさんとファザル・アマドさん、娘二人ザキヤ・ベガムさんとワヒダ・ベガムさんがいて、そして孫二人、男女一人ずつで、娘の方からの孫息子が6人で、孫娘が4人います。彼の末っ子は非生物学の博士号を持っており、オーストラリアに滞在しています。二人目のファザル・アマドさんはドイツにいて、彼も教育を受けたもので、英語学で修士号を持っています。彼の息子のムナバル・カーンさんは述べます。マブーブ・カーンさんは自分の地域で平和と秩序を支持するために努力していました。紛争が発生した場合、彼は時々自ら身の代金を払って2つのグループを和解させていたのです。彼は貧乏人や困窮者たちを助けるために常に準備ができていて、人々はためらうことなく自分の必要性のために彼に頼っていたのです。そして彼は彼らを助けるためにいくらかの現金や穀物をいつも保持していたのです。彼はとても謙虚で静かな人でした。彼は非常に忍耐強く他人の苦しみを認識して常に彼らを助ける準備ができていた人でした。神は個人の階級を高め、そして彼の生存者たちが彼の善行をし続けるのを助けてくださいますように。2番目のジャナーザの個人は宣教師のファカル・アハマド・ファルルクさんです。彼はパキスタンにいました。11月1日、
彼は息子のエフテシャム・アブドゥラと一緒にアハマドナガルから来ている途中、交通事故で亡くなってしまいました。インナリッラヘはインナイレヘラジウン。危険な事故であって、親子の両方がその場で亡くなりました。アッラーのおかげにより、ファカルさんはワシヤツ制度に入っていて、彼の、つまりファカルさんの父親が自らベートをしたのです。彼の家族の中に以前はアハマディが誰もいなくて、彼は1968年にベートの制約をして、自分の家族の最初のアハマディとなりました。1996年にジャメア・アハマディア・ラブワを卒業してから、ファクルさんはパキスタンのさまざまな場所で奉仕する機会を得ました。それから彼は西アフリカのアイボリーコーストに派遣されました。それから過去2年間にわたって彼はアハマドナガルでモラビーセンサラーとして務めていたのです。彼はアリ・アスガルさんの娘タヘラ・ファカルさんと結婚しました。この結婚から彼は娘が4人いて、1人の息子エフテシャム・アブドゥラもいましたが、彼は父親と一緒に事故で亡くなったのです。そして現在生存者には彼の妻と4人の娘がいます。その他彼の母親と兄弟がいます。彼の娘たちはワジーハ・アマトゥスブ、親愛なるハフィア・ファカル、サマリン・ファカルとメヘリン・ファカルです。ファカルさんの妻、タヘラさんは述べます。私が結婚したとき、ムラビさんはホシャーブのある村に任命されていて、そこに滞在していました。私がそこのセンターに行ったとき、彼は宣教師の妻の義務などについて私に教えました。そして、今、あなたも私と一緒に生涯奉仕に関与しているので、あなたもジャマートの仕事に献身的に参加するべきだと私に教えました。つまり、このように訓練しました。それから彼はバディーンへ転勤され、ムラビさんは先にそこへ行きましたが、私はしばらくしてから行きました。私はそこに着いた日、前もって連絡していたのに、私がそこに着くと、ムラビさんはそのセンター、つまり家にいませんでした。私は外のモスクで太陽の下に座っていたのです。後で誰かのモアリムの病気の妻に血を寄付する必要があって、ムラビさんは血を寄付するために行っていることが分かりました。帰宅すると私は彼に尋ねました。私が長い旅をしてくることをあなたが知っていたのに、私は一日中太陽の下に座っていたのだと、彼はこちらも大事なことがあったのだと言って、このように犠牲を払うべきだと私に悟らせましたと。彼がアイブリーコーストに行ったとき、そこでも宗教的な任務とともに人類奉仕の多くの仕事をしており、妻と子供たちに対して宗教を優先していました。彼の妻は述べます。かつて娘の誕生の近くで、私は気分が悪くなったとき、ムラビさんは医療キャンプに行っていたのです。医師はその状態を重大であると説明しました。しかし、ムラビさんは私を残していきました。そしてこれだけを言いました。あなたは生涯を捧げたもの、つまりワクフェズンデギの妻であるから、あなたには何も起こらないだろうと、とにかくムラビさんはいかなることにおいても世俗的なことに対して宗教を優先したのです。おもてなしで人々に仕えたり、宗教に仕えたりするもので、知り合いと見知らぬを問わず、すべての人を愛し、子供たちと友好的な関係がありました。どんな問題でも、それは家庭内であろうか、家族内であろうか、ジャマート内であろうか、それともジャマート以外の人々であろうか、それを非常に陽気に扱って理解させました。子供たちにもまた、あなたたちは生涯を捧げた者の子供たちであり、ムラビの子孫であるから、常に世俗的に対して宗教的を優先するべきで、自分が良いお手本になるべきだと説得していました。と、アイブリーコーストでのムラビのワセフさんは述べます。ファカルさんは宣教師としてアイブリーコーストに行きました。彼はとても社交的で、笑顔でよく訓練されたものでした。彼の個性の特徴は、彼の魅惑的な会話でした。出会った人すべてを魅了していたのです。彼は欧米地区で5年間宣教師として勤めていましたが、彼の礼儀正しさと思いやりのおかげで、老いも若きもすべて彼のものであり、
常に彼に言及していました。彼はまた、年次総会に出席するために一部の貧しい人々に交通費を密かに支払っていました。そして彼の滞在していた間、彼の地域が出席において1位だったそうです。そこの地元のモアレムのサマロ・ハルンさんですが、彼も述べます。私は2年半彼と一緒に仕事をしていたのです。彼は兄弟のように私の面倒を見てくれました。私が特に気づいたのは、彼が非常に勤勉で情熱的な宣教師であったということで、大きな責任と献身を持って全ての仕事を行い、それは説教の仕事であろうと、チャンダの収集の仕事であろうと、年次総会の準備の仕事であろうと、仕事を早く終わらせることに非常に熱心でした。説教は彼はジャマートのメッセージができるだけ早くすべての村に届くことを望んでいました。神は個人の階級を高め、彼の娘たちや妻をも保護し、かつ助け、そして将来彼女らをいかなる悩みや困難からも守ってくださいますように。3番目のジャナザの個人は宣教師のファハル・アマド・ファルフさんの息子のエフトシャム・エマド・アブドゥラですが、私が教えたように彼も自分の父と一緒に交通事故で亡くなりました。アッラのおかげによりワクフェノーの祝福された首長に関与していました。そして最近コレジの1年生でした。ワシヤット制度にはまだ入っていなかったが、ワシヤットの申し込み書を記入しておき、まだ提出されていなかったのです。とにかく申し込み書が記入してあれば、カーパルダーズ事務所はそれを扱うことができます。彼の母親は述べます。私の息子が多くの美徳を持っていて、善良で従順でした。ワクフェノーの主張に関与しており、礼拝を遵守し、ホダムル・アハマディヤのザイムさんのあらゆる指示に従っていました。そして、とてもきれいに義務を果たしていました。彼が亡くなった日もまた、モスクで義務を果たしていたのです。神は個人を許しと慈悲で扱い、階級を高めてくださいますように。そして、次のジャナザの個人は、ラブワのミヤ・アブドゥル・ラティーフさんの息子のダクター・アブドゥル・カリームさんです。彼は、パキスタン州立銀行の引退した経済顧問でした。彼は9月14日に92歳で亡くなりました。インナリラヘワインナイラヘラジウン。ハズラト・マシーヘ・マウドのサハビ、ハズラト・モルビ・モハマド・アリーさんの孫でした。カディアンデのタリムル・イスラムコレジの最初のバッジに入っていました。分割後コレジがラホールに移った時、彼はタリムル・イスラムコレジの生徒としてパンジャブ大学から修士号を習得しました。当時、彼は大学全体でタリムル・イスラムコレジの唯一の学生でした。後ほど彼はパキスタン州立銀行から奨学金でジョージ・ワシントン大学で経済学の博士号を習得するために米国に行きました。そこにも彼はファザル・モスクに住み、暇な時に説教活動に従事していたのです。ダクタルさんはパキスタンをとても愛していました。彼のキャリアの中で、彼は世界銀行などの国際組織と恒久的な協力をしていたにもかかわらず、彼はパキスタンに滞在して仕事するのを選びました。彼はパキスタン州立銀行で長い間働き、コンサルタントとして、つまり顧問として引退しました。滞在中彼は IMF やアジア開発銀行などの機関との国内外の多くの任務を無事に完了しました。彼はまた財務省で働き、彼の監督の下で連邦予算も準備されました。彼はまたスーダン政府の経済問題を解決するために IMF から2年間カルトゥームに派遣されました。州立銀行を退任した後、彼はジャマートに奉仕するためにラブワに滞在するのを好みました。したがって、経済と宗教に関する問題について彼が相談されていたのです。結成された委員会で私も彼と相談していたのです。彼はこのことにおいて非常に意見が高かったのです。彼は非常に良い記事を書き、すべての研究が非常に深い目で見てなされていたのです。そしてその実用的な解決策を提供していたのです。彼はまたいくつかの著書もあります。それらの中のイスラム教の基本的なものは英語で書かれています。イスラム教生命の哲学
と経済原理。それも英語です。利息の禁止。これはウルドゥ語です。生計を立てる。これもウルドゥ語です。1989年に引退した後、ハズラト・カリファトル・マシー・ラベの主張で彼は生涯を捧げてタシカント大学で経済学を教えるためにオズベキスタンに行き、そこで彼は6ヶ月勤めました。そしてまたハズラト・カリファトル・マシー・ラベが抵当と利息の問題を検討するための委員会を結成したのです。その中で学者と専門家の委員会があって、小委員会もありました。彼はそのメンバーであった。その小委員会があって、私もその中で彼と一緒にしばらく働いたことがあります。私が言ったように彼は非常に深く、そして非常に堅実な議論で全てのことについて話しました。彼はまた金利システムに関する多くの記事を書いて私にも送ったのです。それらは非常に良い記事であり、それについてさらに検討されます。インシャアラ。そして金利システムに対して将来提示されるシステムに彼の見解のいくつかも含まれるかもしれません。神は個人の階級を高め、彼の子孫もこれらの善行を実践するのを助けてくださいますように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر